当に愛していた。ただ生きていてほしかった。光が当たるところには必ず影が。勝者という概念はあるのに、敗者は同じくして存在する。これらは因果関係だ。切り離すことはできない。人は愛情を知った時、憎しみをディスクルする。だが勝者だけの世界、平和だけの世界、愛だけの世界、それらだけの世界を作ることはできる。どうしてこんな。この世界で生きながらえた忍びは皆クズになる。燃え尽きろ。こんな世界のためにもう戦う意味はないはずだ。そうまでしてなぜ戦う。それが俺の運動だから。全てがクソの吐き溜めだ。全てが復讐の対象だ。俺が本当に絶望したのは世界そのもの。